エビの旨味が染みた小エビ天そば、年越えたそば。いただきます。ぬるい。うまい。焼き芋入れます。焼き芋にします。かぶせてます。バター持ってきた。なんか鹿みたいなのがいます。こっち見てる。角生えてるわ。あれはなんだ。なんか食べに来た。すごいぞ、見えてる。こんにちは。大きいね。うわ、すごい立派。怖いことしないよ。ごめんね。すごい。あれ、イノシシじゃねえな。違うね。すごい立派な人じゃないけど。この辺の管理をしてくれてるボスかしら。20分経ったんで開けてみます。おお、できてる。おいしそう。とつくん。